こんにちは、OK ジャパニーズです。今日のテーマは、交通手段です。バスとか、地下鉄とか、乗り物ですね。乗り物についてお話しします。ですね、僕は今、日本の東京にいるんですけど、東京は便利ですね。僕は生まれてずっと日本に住んでいます。最初は名古屋っていうところで生まれて、20歳ぐらいまでずっと名古屋にいました。名古屋は東京よりは人が少なくて、地方の都市、地方都市っていう呼ばれてますね。大阪と東京の真ん中ぐらいにあります。で、それから東京に引っ越しました。東京はもうかなり10年以上住んでますね。だから今日は東京と名古屋の違いも少し話しながら、交通手段、バスとか、自転車とかね、歩くのも交通手段だし、についてお話しします。名古屋、行ったことありますか？僕の生まれた家は、中心から少し離れていたんですね。だから、一番近くが電車じゃなくてバスでした。バス停があって、バス停からバスを乗って電車の駅に行って、そこから電車で街の中心の方に行くっていう場所に住んでたんですね。だから結構終電終わりの時間が早かったです。だからね、大学生の時とかも街の中心に行ったら10時10分とか10時20分30分とかにはバス停にいないと帰れません。だからね、早かったですよ。その頃はお酒飲んでたんですね。飲み会でみんなで楽しく飲んで、でも終電の時間だ、帰らなきゃっていうのが人よりちょっと早かったですね。そう。名古屋は車が多いです。名古屋って愛知県の中に名古屋があるんですけど、愛知県には車のトヨタとか有名な自動車メーカーがあります。で、結構な人が車を乗ってます。僕も18歳の時に免許を取りました。もうすぐに大学に入って、夏休みかな、免許を取る学校に行って、短い時間ですごい勉強して練習して、早く乗りたいんだ、早く乗ってドライブしたいっていう風に練習しました。だからね、友達と遊ぶのも車で遊びに行くっていうことも結構多かったですね。親の車を借りて、親の車を自分のもののように運転して行ってくるわとか言ってね、やってました。だからそんなにお酒も飲まなかったよね。車だと飲めないからね。大学のね、飲み会を一回だけ自分が開いたことがあるんです。送迎会とか、みんなさよなら会とか、こんにちはの会。その時は何も分かってなかった。僕はバカでした。だから飲み屋をね、予約して、お酒を飲む場所を予約して、でもそこに車じゃないといけないから、二人の人は車運転してもらって、他の人は車に乗ってるだけ。で、他の人は飲んで、運転してる人は飲めない。楽しめない。そういう会を開いたことがあります。あの時は何も理解していなかったな。ごめんね。あの時の
M 君、そして A 君、ごめん。そんなこともありました。で、東京に行ったんですね。もう東京に行ったらね、車はいらない。そう思います。東京は電車がすぐ来ます。本当に5分以内に次の電車が来るから、全然待たなくてもいいんですね。家を出る時間もそんなに考えなくても、適当に出ても電車がすぐ来るから問題ない。しかも日本人はすごく正確です。ぴったりの時間に動く。ありがたい。すごいよね。全然さ、遅れないもんね、電車が。で、1分とか電車が遅れたら、電車に乗るとアナウンスで、ご迷惑をおかけして申し訳ございません。ただいま1分遅れで運行しております。1分遅れてすみません、ごめんねって、言うんですよ。そんなに言わなくてもいいのにね。大丈夫よ。1分ぐらいね。とは思うんですけど、ちゃんとしているんです。すごいですよね。で、終わりの時間、終電も遅い。昔ね、池袋を使って池袋から4駅ぐらいのところに住んでたんですね。その時は、池袋までの終電が夜の1時、10分とかあったかな。1時ですよ。1時まで池袋までは行けると。だから、池袋から家まで頑張れば、40分ぐらい歩けば帰れると。だから、もし遅くなっても大丈夫でした。その時は、仕事の飲み会に行くことも多かったし、友達とね、ご飯を食べたり、例えば渋谷でご飯食べて、で、もうやばいっていう時は12時40分ぐらいに、終電なんで帰りますとか言ってね。で、池袋まで行って、歩くか、みたいな感じで、深夜にでも気持ちいいんですよね。夏とかね。ちょっと夜の風に当たりながら、行き交う車をね、見ながら、で、ちょうど酔いが、お酒が冷めて、家に着いて、お風呂に入って、寝ると。そういうことも、やってましたね。楽しかったですね、その時は。もう今はね、何にもそういうことはしません。早く寝ます。早く寝るのが楽しい。そう。お酒もね、やめました。調子がいいです。お酒やめるとね、僕は。そう。あとね、もうこれは日本どこでもですけど、レンタサイクル。自転車を乗ることもできます。でこれが便利ですよね。歩くとちょっと遠いけど、自転車だとすぐにウィーンって行けるところあるじゃないですか。そういう時はもうスマホでピッて借りて、ウィーンって言って返す。借りて返す。っていうのが便利ですね。あと、日本に留学とか旅行で遊びに来る時は、地下鉄だと何も見えない。地下だから。暗いっていうか何も見えないけど、バスとか自転車ね、乗ると周りの景色が見えて楽しいですよね。それは旅行の時に好きです。僕も旅行の時は結構自転車借ります。昔台湾に行った時も借りました。で、川をね、走って、風を浴びながら、なんて気持ちいいんだって言って、サイクリングしましたね。そういうのはいいよね。そう。それあと、日本に来た時は、スイカ、カード
とかパスモがあると楽ですね。でも今スイカのカードってなくなっちゃったのかな。スマートフォンに入れてピッてやったりもできるかもしれないですね。ね、それで自動販売機も使えますしね。ピーピーっつって。で、駅のホームに自動販売機あるので、喉乾いたらね、こうパーって買って、パッパーンって買って。それで思い出したけど、昔、スイスに旅行に行った時に、電車の乗り換えの途中なんですけど、喉が渇いてたんですよ。で、喉乾いたけど、次の電車も間に合わないといけないから、急いで買おうと言って、あそこに自動販売機があるって言って、ダーって走って、で、水をパーンと押して買って、で、5ドル ?650 円とか、高い。で、全然なんか出てこないんですよ。もう払ったんですよ。クレジットカードで。でも水は出てこない。待ったけどもう出てこない。でも時間がない。でも水飲みたい。でも出てこない。だからもう、ふーって悔しい気持ちでそこを去りました。水もらえずに電車に乗りました。喉が渇いて泣きながら、泣いてはいないけど、そういうことがありましたね。あの水、誰かが飲んでくれたかな。誰かが飲んでくれたならよかったかもしれない。そういうふうに思いますね。あなたの街の乗り物はどうですか？バスが多いですか？電車ですか？それとも車ですか？もしよかったら教えてください。はい。じゃあ今日は、乗り物についてのお話でした。じゃあまた次のポッドキャストでお会いしましょう。さよなら。